世代番号の車内整備点検作業中です。了解。23番線の電車動きます。ご注意ください。ご案内いたします。本日東北新幹線内車両点検を行った影響で一部の東北新幹線1号が入ります。この電車は当駅止まりです。黄色い線までお下がりください。この電車は堀田市14時ちょうど発やまびこ141号仙台行きと翼141号山形新庄行きとなります。
してありがとうございました。折り返し24分発白鷹567号金沢行きとなります。10席1号車から4号車です。折り返し運転のため車内の清掃点検を行います。すぐのご乗車はできませんのでホームにてお待ちください。了解。日本橋中通される方は柵から離れてください。列車を決まります。